おはようございます。いつものドアップ、そう、いつものドアップ。どうもどうも。夏休み後半達成ポイントがなんだ。そうだ、事故にならないために今ちょっとミュートにしたの。3132ポイント。これ何が何ポイントなのか私は理解していないのですが、5000いったらなんちゃらかんちゃらみたいな。適当すぎる。お願いします。3時間私が配信をすればいいだけなんですけどね。事故ってこうよ、やだよ。私事故防止で毎回貼ってるもん、あれから。セロハンじゃなくてマスキングテープを反対のカメラに。おはようございます。新幹線の中いる。ごめんね、なんかちゃんと読まないでなんかさ適当に説明するっていう私の悪いところ。テストの問題もちゃんと読まない。とりあえず3時間やればいいんだなってことは分かった。おはようグルトン。おはようございます。どうもどうも。もう夏休みか、いいな。でしょ。でしょ。とっくに夏休みでございます。テストの問題も読まないで解けるなんてやっぱ天才。違うもん。読んだつもりでいたら違かったみたいな。のんちゃんが大好きなアマゾンギフトね。そう。大好きってことになっちゃったの。それでね、私の大好きな MJ の時計を買うんだ。言っていいの？マイケル・ジャクソンの時計を買うんだ。あって困るものじゃないしね、時計って。のんちゃんってなんで AKB で検索しても出ないの？フルネームなら出るんじゃないかな。のんちゃんはのんちゃん人口多すぎて多分出ないんだと思う。私が相当なんかトップクラスに有名なのんちゃんなら出ると思うけど、まだ入りたてほやほやの、ほやほやでもないけど子なので出にくいかと思います。話し会楽しみ楽しみ。私もそう、ドボン150億ポイントいったの。何かなーって。みんなでね、某夢の国なのではって話をして頑張ってたんですけど。どうでしょうか。あー、やっぱそうだよね。のぞみさんとかのんちゃんっていう名前で活動されてる方のが出てくると思うので、私を調べて出したいならフルネームの方が良いかと思います。のんちゃんだと出ないもんね。相当珍しい名前ってわけでもないし。あら、工事してる。AKB で検索しても出てこない。過去にのぞみさんいましたよね。多分その方が出てきちゃうのでは。わかんない。私 AKB 認識されてない。今日は一日何する？お話し会でーす。17期って年少組が背高いんだよね。そうそう、17期は。ドボンいつ頃やってる？対戦したいな。私すごい気分屋だからさ、やりたい時にやってる。なんか何時とか決めるとさ、もしその時さ寝ちゃってて私がやってないのにさ一生懸命そのやってくれてたら申し訳ないし、なんか義務感出ちゃってちょっとやりづらくなっちゃうなって思って、私は決めてないです。でも最近7時8時にやってます、夜の。
今日はわからないけど。やってます。出てきちゃった。なんかやだね。え、逆に皆さん何時くらいにやってるんですか？だいたい。のんちゃんの秘密を検索しても出てこなかったよ。当たり前でしょ？マイケルさん、おはようございます。おはようございます。あだ名マイケルさんなのちょっとじわるなりボーナスタイム、あ、ボーナスタイムね、今日ボーナスタイムなんだ。ドボン、あと1日で70億ポイントは難しいよね。70億ポイントでなんだっけ、70億ポイントでなんだ、なんだっけ、誰か教えて。誰かでもあ、お揃いシューズ、シューズ欲しい、いいね、そうですね。でもあの先輩方含めの AKB が大好きな方が一人 2,3 回やれば達成できるので、無茶ぶりをします。でちょっとだけ協力してくだせーな。お揃いのシューマイだよ。お揃いのシューマイって何よ。シューマイ。のんちゃん、おはよう。おはようございます。ゆいちゃんさん、おはよう、おはよう。この前の意見見た？見ました。あとあの貴族タイムは見れてないんですけど見ましたよ。あの後ここねちゃんにいろいろ聞きました。ムーンウォークできる？できません。なんか何かしら真似したいなと思って、この前配信終わった後に暇だったから見てたの、その前話した DVD を、あのロンドンでやるはずだったやつです。名前出しちゃいいのか分かんないからギリギリを攻めます。This is を見ました。で、なんかよく、だって私も人生の半分以上それを見てきているわけなので、まあ、なんとなくここはこれだなとか分かるわけですよ。相当難しい手振りじゃなければ。だから霧のいいところで、なんか何かしらやってるじゃないですか、ポーズを。それ真似したりしてました。ここはこれだって、ね、だいたい合ってる。で、まあ、そうやってました。パソコンで見てたので、なんか好きなところは巻き戻したりしてました。前回言わなかったんだけどね、マイン・ザ・ミラーも好き。なんかラッサビ、あの盛り上がるところが好きなのよ、あれはめっちゃ好きですね。フォローしました、ありがとうございます。あれロンドンじゃなかったっけ、違う、今手元にないんだ、戻しちゃったよ。This is a pen。 なんで逆にそれが出てくるの。あれだよね、ニュースでやってたやつでしょ、飛沫がなんちゃらかんちゃらって。モーリーさんで言ってた剣道グラビアやってないです。年齢的に厳しいのかな。でも外露出多くないしね、道着って。だって逆に露出してるところの方が少ないもん。で、グラビアとして成立するのか私は心配でしたね。グラビアの定義って何なの？あ、そう、あのリハーサル映して、そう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 、もうあれがね、かっこよすぎて
ドラえもん。こんなこと言ってから。あ、そう、フル装備だ。それわかんない。タレネームっていうのがあって、そこに畠山って書いてあるけど、学校名とかも書いてあるから、あんまつけれないんですよ。グラビアイコール水着。なんかわかる？わかります？なんか、だいたい売られてるグラビアってさ、水着のイメージが多くて、ちょっと待って、嬉しいこと来た。かわいいね。で、道着から、やだ、ちょっと。なんか、AKB って何歳まで水着できないみたいな、ありませんでしたっけ？なんかの噂で聞きました。私がまだ加入してない時に。違うっけ？わかんないけど。だって、ボムの時点で私、他の子もそうでしたけど、水着じゃないです。じゃないですか。で、私は、あれ、T シャツだったので、多分、私ができる限度がそこまでなのかな。わかんないけど。短い袴とか、もうそれ剣道じゃなくなっちゃう。あ、そうだよね、やっぱ。あまり中学生は水着やらないね。そう、やらないよね。見たいですか？私のグラビアだって私服グラビア、なんかもうグラビアの定義が私はわからんたのーん、いや聞いてまた刺されたの、いろんなところで。さっき扇風機の風量変えようと思ってみたら、私パッチンしてないんですよ、これ。なんか蚊が落ちてて勝手にお亡くなりになられてました、蚊が。私何も攻撃してないからね。のんちゃんはトークうまいのね。ほんと？私服のグラビアならみたい。私私服そんなかっこよくないんだよ。かわいいわけでもないし。そう、道着着たいな、久しぶりに。放送で見せてくれた道内めっちゃかっこよかったよ。だって道内得意だもん。道内が得意って、本当は返し動画したかったんですけど、打ってもらわないとできないので、導入しました。可愛さでノックアウトされた。やったわ。私服は島村で買う？島村では買わないですね。あ、でもまだ持ってる。なんか卒業式の時に着たスカートまだ履けるから全然可愛いし使ってます。持ちがいいですよ、島村様は。で、私普段何で買ってんだろう。うん、なんかお母さんとシェアしたりしてまーす。これもそうだし。なんか自分がさ、こうやって大きくなったらさ、シェアできるのいいなって思う。月は禁止でしたか？わかんない。なんかなんだっけ、名前忘れちゃった。その、受けてくれてるやつが、どこまで持つのかわからなかったから、いいや、と。あと、なんか月はね、高校生からなんだけど、試合でできるのがね。でも試合中にやってさ、命中率が低いじゃん。
変に外れてガチで喉にうってきた時が本当にね怖そうだもん。私はハニーズかな、合ってるの、まあ、結構頼りになっております。なんかどこのブランドがいいのか全然わからない。おすすめありませんか。今見てる中で女性は何人いるのか逆に気になりますけども、ユニクロ、ユニクロね、めっちゃかゆい。かゆい。アンクル好きは出したりされたりやるです。なんか好きで距離を取ったりコートから出すくらいならつばぜり合いで押し出した方が早いと思うんだよね。相撲になっちゃうけど、な相撲大会してまして一時期暇だったから。シャネル、シャネルはちょっと厳しいな。シャネルだって一式揃えたらないよ。行ったことないから知らないけど、まずなんか上下のあれがつばぜり合い大会、コートから追い出し大会やってました。なんか試合やろうってなって、なんか暇って言っても試合ちゃんと公式試合が近かったんですけど、なんかそうやってました。でなんか打つのがめんどくさくなっちゃって、追い出し大会になりました。もうここまで来ると剣道じゃなくなっちゃいましたね。僕は安い服を着るとアレルギー反応を引き起こしたアトピン。あーそっか、そういう人もいるのか。練習しなさい。いや、顧問がいなかったから。やってしまいました。C だよ。シャネルで笑ってる方がおりますよ。17期の押し相撲や。そうでもなんかやっぱ自分より体格が大きい子には勝てないなって思います。あ、でも私一回勝てたことあるよ。なんかその時は顧問いたから相撲大会ではないんだけど、なんか打っても身長もあったから厳しくて、端っこになんとか追いやったんですよ、コートので。あとは押すだけって状況だったので相撲をしました。そこでで勝ちました。まあ反則1回やったところでね、2回にならないと1本にならないんだけど、勝ちましたよ。でもその後めっちゃ仕返しされそうになって、あれからそのことはやっております。なんて嫌だもん、私も追い出されるの。追い出すだけで十分。剣道って外に出したら勝ちな、勝ちっていうかコートから2回出したら反則で1本取れるんだけど、そうなんかわざと追い出しすぎると反則食らうと思うけど、まあまあまあ、そう指導だ、指導になっちゃうけど、まあそこは演技力ですね。最悪な剣道やってる人だよね私。そうなんか相手が打ち合いで、あ無理だって思ったらなんとかこらえるかコートから押し出すか。ショールールも、ショールームもどんどん追い出していこう。ダメで追い出しちゃう。そう、そこは演技力です。でも、な、やりすぎると、顧問とかにね、怒られてしまう。剣道しなさいって。チャンバラって言われてしまいますよ。剣道って演技力必要だったのか。あ、すごい、ちゃんと知ってる方がいますね。そう、今つばぜり合い厳しいの、コロナ対策で3秒くらいで離されちゃう。
で、なんかお互い回収をする気がないとね。で、なんかつばぜり合いしてから離れるときにちゃんとお互いの竹刀切らないと反則になっちゃう。だ、片方が切ったらこっちが反則だし、両方切らなかったら2人とも反則。だから私の大好きだったあれができなくなってしまいました。つばぜり合いからの引き面、あれができなくなっちゃって、どうもできないし、できはするんだけど命中率が変わってきちゃうので嫌でした。剣道に詳しくなれる配信興味ある？でも私審判苦手だった。で、審判は基本避けてタイマーやってました。審判は後輩にやらせてました、基本。いや、なんか他のその同期の子がやってくれてて、学校のねやってくれてて、私はタイマーやってたんですけど、まあもちろんあれ練習してましたよ、審判の。で、なんかその子たちが出番の時に変わらなきゃいけないので、後輩が言ってくれました。なんちゃんの配信見て剣道を始めました。で、私より年上の方が多いんじゃない？私より年下の方いる？審判は周りから来るから、ね、そう、審判 やりはしたんだけど、初めて主審やった時に事件起きて、トラウマじゃないけど、それからやりたくなくなった。やったとしても副審、なんか答えを見分けるのが本当に難しい。でも私でも分かった、コテを審判が上げなかった時があって、決まってるのに。でも審判に文句言ったらダメなんですよ。だからね、ぐっとこらえるしかないのです。だからなんか我慢させるのも嫌だし、自分がねそうやって責められるのも嫌なので、審判はやりたくないなって本当に思いますよ。後輩にパンは買わせてないです。なんでパンなんだろう。私はパンは買わせませんよ。買わせるとしても、ぼっとしてんじゃねえよって言っとこう。ダメだよ。なんか試合中はなんか審判が絶対みたいな謎ルールですね。っていうと、あの、そう、のんちゃんは平和主義だもんな。まあ間違ってはないですね。のんちゃんの部活の後輩それ見てる？わかんない、聞いてない。で、友達はなんか見てくれてたみたい。後輩は知らんけど、なんかその TikTok とかに私のお気に入りのものとか出てるじゃないですか。あれは見たみたいな言ってくれた子がいました。なんて返したらいいか分からなくて、 ありがとうって言われちゃったんですけど。なんて言うべきだったんだろう。ありがとうで大丈夫かな。見分けるの難しいから音とかでも、そうって思うじゃん。でもそうすると動画有利になっちゃうよ。すぐね、いい音が鳴ってしまうんです、相当外さない限り。動画結構有効だとつになりやすくなっちゃうので、音で判断するとちゃんと見ないとなんです。目が大事です、剣道は。目が悪い人が言うことじゃないけど。いつもしない持ち歩いてるの？持ち歩いてないです、邪魔だもん。なんか大荷物の中持ってきたくない。ありがとう、応援よろしくが良かったかもね。だってさ、お酢とか言って結局なんかさだけじゃん。多分だからなんか、うん、ありがとうで忘れて、なんかそうやってなんか冷たくするとあれだもんね、調子乗ってるって言われそう。調子乗ってるんじゃないけど、なんかね、なんかねえ。剣道の道具重いよな。重いっていうか、なんか市内の場合長いから歩きにくい。
どうとかされたら体痛いの？外されなければ痛くないです。のんさん、見てくれてありがとう。話し会来てね。のんさんって呼び方さ、ほてちゃんもするんだけどさ、なんでって思ったらさ、なんかほてさんもね、あ、そう、私もほてさん呼びしたいんだけど、ほてちゃん呼びが治らない。しない、背中に背負えばいいじゃん。背負ってる、背負ってるけど足に当たるの。あと、あの、締めてる部分がチャリンチャリンになってうるさいのよ。ホテさん、ホテさん見てる？多分いないけど。 , 笑顔の割に冷静に判断してるね。ほんと？のんさん、ホテさん、そらさん。ポテさんは草。ポテさん呼びもいるもんね。そうか、のんさんってめっちゃ呼ばれますね。ポテちゃん寝てそう。確かに。のんほてそらあい。剣道はね、そうだな。ニーナのことはなんて呼ぶの？ニーナーって。ソラさんを起こしてください。多分起きてるよ、多分。ソララは健康的な生活をしてるイメージがある。勝手な。おはようございます。ゆきりんさんのプロデュースまだかな？待ってます。待ってます。え、でもしていただきたいですよ、本当に。え、楽しそうじゃない？私だけかな、そう思うのは。でも本当にね、私はこれだけが怖いんですよ。あの、最年少と最年長のいじり大会が始まった時が本当にね、なんかもうやめてって思う、本当に。もう嫌われちゃわないかなっていう。私からいじり出したわけじゃないけど、それだけが心配ですね。普通にね、なんか私はすごい仲良くなりたいのに、そういういじりによって距離置かれちゃったらどうしようとかないと思うんですけど、私だったらやっぱ年齢いじりちょっと嫌だなって思っちゃうので、笑顔でなんか返しててすごいなって思います。さすがですよ、本当に。ほてちゃんとレッドブルで乾杯した？私レッドブル飲んだことないです。モンスターはあるけど。ホットブルだって。レッドブルってどんな味なの？大丈夫かな？大丈夫であってほしい。そうだからね、さよなら毛利さんの時、ひな壇隣に座らせていただけるので、あ、また隣じゃんって言っていただけて嬉しかったです。あと小顔だねって言っていただけたんですよ。あの、私たち17期が初めて出た時のかな、やつで言っていただけて嬉しかったです。最高です。あ、面白いですよね、 YouTube 見てます、私も。あの、グミの動画が好きです。いや、私もグミ好きなので、めっちゃ最高の動画だって。のんちゃんはどんな香りがするの？エリちゃん曰くフレッシュな柑橘系の匂いらしいです。エリちゃん曰く。
でも私は全くわからないんですけどね、多分匂いになれちゃって。8月18のサマステ、お、当選したんですか、おめでとうございます。ぜひ楽しんでください。ちょっと野生の獣の香りって何よ。どんな匂いよ。あ、すごい、何これ、水、水鉄砲、わかんないけど、ありがとうございます。剣道アニオイはしなかった、兄がやってたかってことかな。兄は剣道やってないです。首が曲がってるぞ、こうやって見てたよ。逆にエリちゃん、わかんない、私エリちゃんの服の匂いは嗅いだことがないかもしれない。剣道の匂いはしなかったのかな、しなかったと思います。しばらくできてないので。17期出演のサマステ当選しました、おめでとうございます。やったー、のんちゃんおはよう、出遅れた、始まって何分遅刻、30分よ。全然ありがとうございます、来てくれるだけで私は嬉しいです。さっきのネタだからね。この時期の稽古は地獄だよ、私今の時期絶対稽古したくない、汗がやばいもん。サマステ当選したからあとは仕事、ゴニョゴニョし、ゴニョゴニョするんだ。頑張って仕事。おはようございます、笑顔が良い、やった。8月はそう忙しい方もいますよね、そういう方はいいな研究所を見てください。告知をしだす。練習後学食大好き食べるの、学食あるのか、うらやましい。学食はやっぱ憧れがありますね。17、あ、いいな研究生、エリちゃんの靴の匂いやばいらしいで、やばいかは知らないんですけど、私なんか嗅いだことがないので。でもなんかシューってやってるところを見ました。だから気にしてるんだなと思って。もちろん室長です、どうも、やった室長さんじゃん。いつかのんちゃんの本格的な剣道企画できたらいいね。そんな期待しないで。な、嬉しいけどそんなうまい、みんなが想像するほどうまくないと思う。エリちゃんのためにもドボンシューズ達成したかった。まだ諦めちゃダメですよ、今日含めあと2日ありますから。じゃあちょっとね、本気出そう。中学だと給食、給食です、給食、給食。な、健康的なラーメンが出てくる給食。今年は花火大会行きたいね。そうですね、人混みじゃないところに行きたいですね。でも人混みじゃないところって花火小さく見えちゃうんだよね、そこだけが残念だけど。なんか人混みで花火見るとすごい窮屈で嫌なんですよ。なので見れたら見たいです、やっぱ夏って感じだ、花火ですよ。あ、やりたい、誰かあの市販のやつを。なんか花火セットみたいな、あれちょうだい。
写真ちょうだい。気分を味わうから。持ってる方いますかね今。私はやるんじゃなくて誰かがやってる写真を見せて。あれ好きだったな、線香花火。有名な学校や先生にけ、やだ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 、私は私のペースで剣道やるの。もうこれ以上、あ、でもまあありがたいことか。手持ち花火。あ、飯田研究所で花火いいね。でもそれだと外配信になっちゃうか。頼んでみよう。できるかな。なんか、花火やりたい。でもさ、夏後半になったらさ、ちょっと安くなるかな。売り切れちゃうかな。ちょっとお高いイメージなので、ちょっと安いの買いたいですね。もっと強くならないとクマに襲われたら17期を守れない。なんでクマに襲われることになってるのかわかんないって。なんちゃんがイーケンフォトブックで出した写真はいつのなの。去年去年お友達とやってました。私は花火ぐるぐる回す、なんかハート作ったりするやつ、それともガチでぶん回してるの。今日彼と花火見に行くはずだったのに感染者増えてきたから中止になっちゃった。彼だって。そこに敏感。私は何ですって。さらっとデート自慢。いいじゃないの。じゃあ手持ち花火を買いましょう。そしたら2人だから大丈夫なはず。でもできる場所少なくなってるか。打ち上げ花火見るより友達と花火するのが好き。花火ができれば何でもいい。あ、そう、しけちゃうよね。そうだよね。17期、あ、キャンプね。ちゃんと新しく撮りなさい。怒られちゃった。じゃあなんか夏ってだってどうやったらいいか分かんなかったんだもん。コメント見れなくなっちゃった。待って待って。あ、見れた見れた。おはようございます。夏といだからさ、そう、何を撮ればよかったのか私はまだいかんない。なんか夏がテーマだったから、まず自分が入ることで私メインになるんじゃないかと思って入れなかったら、まさかのみんな入れてて、あ、私アイドルだったと思って。一番夏っぽかったよ。わら、ちょっと思ってないでしょ。絶対思ってないでしょ。浴衣とかないの。あるんだけど私服の方が楽じゃん。楽なんだもん。17期ののんちゃん、そう、17期ののんちゃんです。最年少です。自分入れないと分かりやすく伸びないでしょ。確かに。確かに。そうかも。入れればよかった。あとで合成で入れようから。やんないけどね。浴衣姿ののんちゃんが花火してる写真なら爆伸び。マジ？あ、そう、公園も花火禁止だからさ。もうそれなら、なんで花火売ってんの？ってなってくるよね。なんか家が相当広いさ、お庭とかならさ、できるんだろうけど。
一軒家じゃない人はじゃあどこでやればいいんですかっていう。ミドルネームはマイケルです。それでいいかもしれない。反論なし、賛成。ダボっとした服好きだし、性格分かってきた。本当？私の思考まで分かってこられたらちょっと怖いかもしれない。私が次何話すか分かるわみたいな。一軒家買いましょう。将来の夢は一軒家で住むこと。でも多分無理そうですね。なんか理想のあれが一軒家、車一台、犬一匹。で、4人か5人家族だったら嬉しいなっていう感じだったんですけど、どうでしょうね。多分無理です。それかマンション、広いとこで一人暮らしがいい。一軒家に一人はちょっと寂しいので、どうせ一人なら一人暮らしでマンション、広いとこがいい。具体的な夢。でしょ。いや中学生で諦めなくても。あ、そっか、5人だと車1台。でも大きいやつにすれば6人くらい乗れません？なんか入れられる荷物少なくなるけど。ありますよね。次にのんちゃんはにゃーんって言うよ。言いたくないよ。無茶ぶりしないで。ネクーリーの派なんだね。わかんない、どうでしょう。ちょっと待ってね、少々お待ちを。はい。わかんない、両方好きなんだけど、両方好きだけど、どちらかといえば犬が好きだなっていう。でも最近すごい迷っちゃう。ちっちゃい頃は犬派だったから犬って言うけど、最近猫もいいなって思う。ただいま。あ、やってない。やろうと思ってたのにやってなかった。やってし、いや、そう、前回さ忘れちゃったのよ。名乗ってなかった。わかると思うけどね、書いてあるし。まあね、やった方がいいかと思うので。やりたいと思います。いきまーす。みんなが叶えたいのは AKB48 最年少中学3年生14歳の畠山のぞみです。はじめまして、名前呼んでください。覚えてます、私はあなたのことを。そう、私がマイケル・ジャクソンの話を始めたきっかけはあなたですよ。はじめましてじゃないでしょ。ちゃんと覚えてますからね。ホワイトボードあるとアピールできると思うよ。ホワイトボード家になくはないけど、私用はないんだよね。今日のファ、今日のファッション見せてください。見せます。畠山マイケルのぞみです。痛い、足切った、机蹴った。事故る事故る。へいよ、のんちゃんだよ。埼玉生まれ、ヒップホップ育ち。無理。はい、シンプルな白に。見てこれ、可愛くない？ここスカートです。以上。待って、今のめっちゃ好き。待って、マジ好きこれ。待って、もう一回読んでいい？へいよ、のんちゃんだよ。埼玉生まれ、ヒップホップ育ち。これめっちゃ好き。めっちゃ好きこれ。またストレスぶつけてる。バレてしまったか、ぶつけてたの、さらっと。あ、机か。机以外にも今戻る前に壁にぶつかった。マイケルは机蹴らないよね。
やりたくて蹴ったわけじゃないもん。もう一回読んでいいぞ。そこにいるのはのんちゃんじゃないですか。はい、のんちゃんで、ね、待って、さっきの文字好き。のんちゃん、あなた自分で匂い確認したの？してないです。自分の匂いってあんま分からなくないですか？笑う、のんちゃんかわいすぎ。何言ってんの、八戸さん、さっきから。嫌いじゃないよ。寒くなってきちゃった。広外から無音で覗きに来たら何やらめっちゃ楽しそうで気になる。あ、イヤホンは。楽しいよ。ドボン、遊園地達成おめでとう。楽しんできてね。ありがとうございます。じゃあメンバーの匂い確認したの？確認してない。誰の匂いも確認してない。いつもこんな感じだよ。ほんと？こんな笑ってます？有名なラップのアレンジよね。あ、そうなの？つぼるのんちゃんかわいすぎ。いや、あれは好きだった。おはようございます。ファッションの紹介くらいから私のテンションがおかしくなってしまいました。何時まで配信するの？10時半までやる予定です。笑いすぎて声枯れたか？うん、ちょっと疲れた。笑いすぎて。そう？この後お話し会なのに。テンションあれなのはいつもじゃん。でもみんないつもじゃんって言ってくるじゃん。いつもこんなんだった？私、全く自覚がありませんでした。そうだったのか、知らなかった。なんちゃん、話し会の時って髪アレンジとかしていいの？何個かしていいやつはあります。なんかツインテールじゃなくて、ツインテール、おさげ、ポニーテールとか。でも私は結ぶのがめんどくさいので。やってます。あ、やっぱいつもなのか。マイケルで開花したね。そうだと思う。なるほど、前髪分け目作ってほしい。分け目？え、どうやって作るの、分け目って？そう、やっぱ好きなもの話すと開花しますね。もういつになってもね。ああ。そう、限られているんですけど、まあ中学でただでさえ限られてるので全然大丈夫です。本当になんでポニーテールダメなんだろうね。別にいいやんって思っちゃう。ここで校則へ文句を言う。だからなんか校則改善アンケートみたいなのやっても、改善されるのって早くても1年後とかだから、もう私いないんですよね。中学ポニーテダメです。耳より下って言われてます。貴重なおでこのんちゃん、貴重ではなくない？前回おでこめっちゃ出してません？前回じゃない、前々回。
とポニテできないんですよ。低い、あ、高いのができないってだけで低い方はできます。あと髪、肩以上に長いと下ろしちゃダメみたいな。まあ別に元から私は下ろす習慣がなかったのでそこら辺もいいんですけどね。最近ちょっと下ろしてますけど。本当はギャルなのにね。ギャルじゃないもん。ポニテはげるからじゃないの。そこまで気にしてると思う。してないと思うけどな。高いツインテをしましょう。しません。しません。おはよう、めっちゃ可愛いフォローしたよ。タカッチ大好きって言って。タカッチ大好き。お昼ご飯何食べたらいいかな。味噌ラーメン。私の食べたいもの。味噌ラーメンをぜひ食べてください。びっくりマーク声ほど主張が激しいです。確かにサービスをサービスだよ。低いツインテも可愛い。さっきまでやってたけど取っちゃった。ずるい、のんちゃんハンバーグ大好きって言って。ハンバーグ大好き。たらこスパゲッティは好きですか。まあ好き。あれ、クリームパスタが一番好きです。ん。はい、おはようございます。照れが勝ってる。普段こんなのしないもん。ピザは好きですか。ピザものによる。麺系はクリームパスタが一番好き。わかんない、なんだろう。とりあえず視聴者全員お昼ご飯味噌ラーメンということで決定。みんな味噌ラーメン食べようね。ハンバーグ大好きで笑い止まらない。私が言いたくて言ったわけじゃないもん。コメント読んだのは私だけど。あんバタートーストは好きですか。うん、うん。ついに返事がうんになってしまいましたね。決定です。強制強制、みんな味噌ラーメン。みんなラーメン食べましょう。私はマグロを食べます。冷やし中華も許して。あ、冷やし中華麺だから変わんない、いいよ。上から目線。豚骨ラーメンじゃダメ。豚骨派か。まあラーメンなら何でもいい、麺なら何でもいいよ。麺縛りで。ハンバーグ大好き芸人。別に。ハンバーグめっちゃ大好きってわけじゃないんだけど。芸人になっちゃった。私アイドルなのに。麺なら許すと許可が。麺なら。麺ならいいでしょう。頑張ってください。ありがとうございます。アイドルだったの。逆になんだと思ってたの。芸人さんだと思ってたの。私狙うと笑ってもらえない。もうお米炊いちゃったんですが、じゃあラーメンの汁に入れましょう最後に。自分はマグロ。助かります先輩。そう、優しいから。自分で優しいからっていう人大体優しくない。
ラーメンライス、そう、何の話をしていましたか。お昼ご飯お昼ご飯です。誰かコメント欄書いてあげて、お昼ご飯ですって。味噌ラーメンの隣でマグロマグロ、そう、お昼ご飯の話をしてます。ラーメンチャーハンはいい、いいよ、食べてる。明細一口食べればいいお昼ご飯です、お昼ご飯ですありがとうございます。何話そうかな。メンドルのんちゃん剣道してたんだっけ。あ、そっか、してます。暑すぎて食べられないです。暑い、確かに。じゃあ冷やし中華にしよう、決定。冷やし中華ね昨日の夕飯は、焼きそば、メンドルな、メンドルになっちゃった。暑くて無理な方は冷やし中華で。そう、冷やし中華にね、ご飯はちょっと違うよね。え、めんどりって読むの。へえ。あ、そうめんざるそばもあるよね。だんだんみんな希望を言い出してよ。私別にネタで言ったのに今ちょうど冷やし中華作り終えた。あ、作り終えた段階なのね。ちょうだい私の分をください。麺どん固定してやりましょうか。やっていきたいと思います。麺固定どこやればいいの。固定どう。焼きそばに人参は入る。入ります。冷やし中華にマヨネーズかける。マヨラーだけどさすがにかけない。春雨サラダは麺類に入りますか。まあまあいい、いいと思う冷やし中華嫌いな場合はそうめん、そば言ったらのんちゃんが作ってくれるんでしょ。いいけど何人分よ何人分作ればいいの私。今から届けるわ。3時間か。冷やしそばでいいかな。あー、いいね。のんちゃんゆで卵作れる。作れますよ。作れます2117人分。え、きついきついきつい食費は私が払うの。給食の焼きそばって美味しいよね。給食焼きそば出るっけ。え、記憶にないあれ出たことあるっけ。覚えてないですわかんない、なんか出た気がするし出てない気もする。カッサカサな冷やされた中華給食なくなってからわかるけど、給食でわかるわかるわかる。小学校と中学校で味がちょっと違うんだけど、あと運んでくれるところが違うから出てくるものが違うんですよ。大体同じなんだけど私が好きなの出てこなくなっちゃって、はぁーってなってますソフト麺知ってる、知ってます。のんちゃんカップ麺作れますか。任せとけカップ麺なら楽勝。あ、そうそうそう、ソフト麺ね、わかるよ。あれ好き、美味しい。700円払います。ちょっと高くない、700円。やったー。僕のところは味噌汁の代わりに伸びきったナポリタンが伸びきったはやだって。伸びきったは嫌よ。なんで伸びきってんの
こんにちは。給食で何が一番美味しい？ラーメンと餃子が出た時が最高。あれは美味しいって。あとメロンパンが出た時も好きだし。あとなんだろう。前言った、結構前か。に言ったなんか鶏肉の上にチーズが乗ってるのも給食で一回出たことがあって、あれも好きで。余った牛乳取り合いしないの？最近してないんですけど、小3の時めっちゃしてました。毎回じゃんけん参加してた。で、じゃんけん王って呼ばれてた。めっちゃ勝ってたよ。じゃん、初代じゃんけん王。楽しかった、あの頃は。餃子も出る、給食でラーメンで、ソフト麺でラーメン出る。でもなんかガチのラーメンってわけじゃない、なんか健康そうなラーメン。今は嫌いなもの食べなくていいって、本当なんか、まあ、減らせます。好き嫌いダメだよとは言われるけど、減らしていいって。小中そこまで牛乳好き女子はいなかった。え、ほんとめっちゃいるんだけど。そう、なんか取り合ってましたね。前の時代のソフト麺ラーメン決してうまくなかった。へえ、やっぱ進化してるのかな。中学は給食なんですか？給食です。こんにちは。私の作るご飯の量が増えた。2255人分ご飯作らなきゃいけなくなっちゃった。牛乳好きなんだ。身長いくつなの？好きってわけじゃないけど、中3の時なぜかめっちゃじゃんけん参加してましたね。159です。ニルメイクってまだあるのかね。ありますよ、あります。僕165。マウント取られた、マウント取られた。にょこらせい。よいしょ。いいな。昔は牛乳瓶だったんだよ。瓶か、うらやましいな。でも瓶の方が割れた時が怖いか。でも冷えてそう、めっちゃ。一人500円で100万円の売り上げ。じゃあ500円で。よっこらせ。またぶつける気がしてならない。ぶつけ、あ、預言者じゃん、今ぶつけたんだけど。え、怖っ。軽くだけど今ぶつけたんだけど。学校の勉強はついていけてますか？想像にお任せします。1センチメートル巻きました。勝った。うざって絶対言われるやつこれ。私なら多分言う。その売り上げでマイケルのグローブ買おう。いいね、それ。こんにちは。のんちゃんの笑顔で何言われても許せそう。想像ですが、のんちゃんは勉強得意そう。だってみんな。わー、すごい嬉しい。できないのに。頭突きは得意ですか？やったことない、そんなちゃんと。嬉
嬉しい。すごい褒め言葉が来た今日。勉強得意そうだって。ドンマイケル。オラもだけどよくぶつけるね。なんか配信してる時よくぶつけるんだけど、普段あんま動かないからかな。できないのには笑う。剣道漫画私読んだことないです。でもツッコミや返しとか頭の回転早いなと思ってる。ガチで。ほんと嬉しい。まあ会話では頭の回転がいいみたいですね。お勉強はできませんが、ないない。そうだけよね。ところで今更だけど、のんちゃんのクラブの言い方変じゃない？あ、そう、私も思った。なんか、そう。なんでだろう。私なんか、ハートとかダイヤとか分かってたんだけど、クラブって名前なのを知らなくて、なんか、プリキュアでなんかあったじゃないですか。そのなんかトランプの名前の時が。でそれの時クラブって名前だったっけと思って、あれってなって、それでなんかそう、あ、クラブって言うんだと思って、なんか発音がわからないのでとりあえずノリで行きました。許して。勉強はともかく天才かもしれん。やったね。あ、そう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 、リキさん、そうそうそう、そう、クローバーとかなんか言ってたから、そう、違うんだと思って。まあまあまあ、いいでしょう。あとさ、私で設定してくれる方はわかると思うんですけど、私のことをタップしたらセリフ出てくるじゃないですか。あれで、なんか、あるじゃん？これの、あれが。好きかもってやつ、あれがなんか読むの恥ずかしくて、最初別のセリフを探したんですよ。そしたらなんか どこ行ったら逃げ道がなくて。頑張りました。だからあれだけめっちゃ棒読みだよね、ズバ抜けて。また来るぜ、あばよあばよ。そう、逃げ道がなかった。好きから逃げられなかった。アイドルの宿命だなって思いながらやりました。のんちゃんのセリフめっちゃかわいい。やったー。全然上がれなそうな時に上がれる気がするって言ってくれる。わかる、わかるよ。なんかすごいね、溜まってんのにやっと一枚出せただけで上がれる気がするって言われて、上がれるわけないだろって思いながら自分に突っ込み出してるもん。結構セリフうまくてよきよ。一応放送委員でしたからね。放送委員卒業して1ヶ月も経ってなかった時だったので、あの頃はカミカミじゃなかった。まだこれからってめっちゃ励ましてくれる。あー、よかった。今もう一度聞いてみる。聞いてみて。私好きかもだけ異常に棒読みだから。今更ながらハートポチッとしました、ありがとう。色違いの計算枚とかあったら絶対がいい。そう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 、だからさ、残りを1にしてもさ、 A にしてもさ、 K が出てきたらさ、うんわってならない？あとなんか3の時にクイーンが出てきたりドボンできないじゃんって、希望が消えるもん。でもだからってそれをさ出そうとしてもさ、大きい数だからさ、ドボンされやすいじゃん。だから毎回迷ってます、出すか出さないか。
あーやっぱあの子は全セリフね聞きましたよ私もでもねらしさがあっていいと思いますよ。そろそろできるようになったんじゃない、そのセリフ。そんな回数重ねてないもん。無理、家の用事あるので一旦失礼します。見てくれてありがとう。バーストした時の写真が可愛い。あれほんと、バーストさせられた時用に私怒ったスタンプ買いましたよバーストさせられた時用の怒りスタンプを買いました。ちゃんとすぐ色変える人とかもーってなる。わかる、買えないでって。そうなる手札合計14以上なうちはノーチャンスだもんね。そう、14じゃなくても K が出た瞬間真面目にね K を嫌うもん私大きいカードは相手にドボンされるよりは出さない方を選ぶかな。でも私出しちゃうじゃあちょっと最新の好きかもしれない、お願いします。まあまあやりますかやだ恥ずかしい。やるって言ったからやるけど、まあ聞きたいならやりましょうあ、うん、やっぱやだやっぱやだ。真顔でね、真顔で。ぜひドボンを入れて聞きましょうあ、そう、ドボン返しやりたい。昨日ね、ドボン返しされて、なんか、うわ、負けたよりも、うわ、すごいの方が勝った。ドボン返ししたい、羨ましい。やっぱやだ。惜しい、あとちょっとだったのに。最新の聞きたいな。てれてれなんちゃう。前ゼリフ。だって私がだって萌え台詞やるだけだったらさ、そっちに得しかないじゃん。私にも得をちょうだい今日2人でドボンしたらドボン返しされた。マジ？やっとこ。まだのんちゃんとドボン対戦したことないから対戦したい。2人同時にドボン返ししたこと何回かある。すごっ。ここはパスっとじゃないんだようまいな使うの。ドボン返しのノン画像スクショ成功したよ。本当？考え方故障レベルまあ、Amazon ギフトに貢献してるじゃないですか。確かに。じゃあやりますかAmazon ギフトでやるかやりますか。本当にちょっと、やります。はい見てたらどうしよう誰かやりますどこ見たらいいん？待って、ちゃんとやります。自分見ながら言うの嫌から、じゃあヘニャリンで隠しておきますね私だけ見えなくなればいいから私好きかもやだはい、終わり。見えてました？ヘニャリンで隠れてない？はい、頑張りました。恥ずかしいそう、ヘニョリいますよ。ヘニョ
輪でちょっと私だけ見えないようにすればいいやと思って画面隠してたんですけど、多分私のせいで見えてないですよね。多分絶対見えてないですね見えてないと思うけど、まあまあまあいいでしょう。はぁ、あ、熱っファン増えるぞ、やった世界中が俺もって言ってますあー、私こんなこと言うキャラじゃない。ホワイ、これで番組とかで無茶ぶりされても頑張ろう、頑張りますのんちゃんの一番可愛いところに気づいてしまったな。くれません、へにょ、やだ、あげない、あげないよ、私のだもん。これは切り抜き確定だな嬉しいけどちょっと恥ずかしいなわかるでしょ、顔赤いの、キャラ的に私じゃない自然にチークできちゃったもん動画にしてもらおう。見てますか、切り抜きの方見てなかったらどうしようこんにちは、私どのぐらいあれなんだろう、恥ずかしがって時間を稼いでいたんだろう。ナチュラルチーク、そう、ナチュラルチーク完成した、トレンド入りしそう、しないよ、したいけどしたら嬉しいけど、畠山のぞみでお願いしますトレンド入りするかな。マイキャラはいただきのんちゃんだね、そうかな切り抜き希望、チーク塗るのやめて毎回やろう、天然でできますね、天然チーク、自ら切り抜かれに行く系アイドルやってって言うから私はリクエストに応えました、貢献していただいてるのでまんざらでもないこんにちは、いや恥ずかしいやってんだろうどうする、学校の友達見てたらいじり倒されそうですね。さあこの中にいるのか見てもわからないけど、どうしよう、お話し会でもやってって言われたら絶対時間かかっちゃうからパパッとやらないとね。だとしたら毎回リクエストしよう、慣れるためにはいいかもしれないね。巣に戻る、事前に扇風機強めたところから好きっすバレてた、そう、友達に見られるの恥ずかしい、扇風機強めたのバレたかそう、友達に見られるの恥ずかしい、ありがとう、お話し会来てね、だよ、わかった話し会来てねいじられ系アイドルになりそう、多分もうなってるお話し会見てくださった、お話し会じゃない、お披露目見てくださった方わかると思うんですけど、おバカキャラなので逆にのんちゃんのキャラっぽい、よく言う言葉だに、なんだろう、でもよくさっきも言ったとかはよく言いますね、言葉じゃないけどつなぎ文字そんな可愛いものやってくれるならお話し会行こうかしら、まあやりましょうやりますよ、 Amazon を出せば今から何でもやってくれそうのんちゃん的にお腹空いただよね、あ確かに、あと眠い、言いますよ、褒められて伸びる17期、そうです、妹が多いのでね、まゆちゃん以外妹で、ほてちゃんが一人子だっけ、めっちゃ元気なのちゃん、やめてよその言い方ちゃんと無料のここでもやる、まあまあ、まあ、慣れるためには毎回やるのもまあいいかもしれませんね。
賛成ではないけど、まあ嫌でもないかもしれない。慣れるためにはいいかも。時間がかからなくなるからね、毎回何秒で言えたかみたいなリクエストから今回何秒か測ってないけどね。前台詞コーナー、まあできるとこまでならやりまーすそう、前台詞をね練習していこうと思いますするかわかんないけどね、口だけになっちゃうかもはい、2分くらいかかってた2分でできただけ上出来だよ。大丈夫、お部屋にマイケルグッズ増えてくよ。メンタルトレーニングで毎回決定いやでもぶっちゃけ言うと、そのドボンの時の方がかからなかった。ポンポンポンって言えた。でもいざなんか画面に自分が映ってると言いにくい好きだから本当は言いたいだよね。まあ好きだよ、好きなんだけど、なんかいざ口にするとなると、なんかなかなか言えないかも。私はまんざらでもないのがクソさすがに仕事だから頑張ったか。仕事だからっていうか、なんかアイドルらしいことしたいなと思ってやりました。萌え台詞のんちゃん、おこでよプンプンプンああやれ、あや、やってってこと。わかった、やる。このぐらいならいきます。のんちゃん、おこでよプンプンプンこれならやる。竹山プロと呼ばれる日も近い。やったー、これなら全然言いますこのくらいなら全然言える。好きかも系があれかもしれないけどこんにちは、かわいい、やったそくやった好きが入ってないもん、セリフの中に。ハンバーグ大好きも萌え台詞だったのかもしれない。あー確かに、ハンバーグ好きは普通に言えたぞハンバーグ好き好き今日はみんな味噌ラーメン決定だな。そうだよ、私ちゃんと頑張ったから、暑くても我慢してね好きが、そうね、食べ物好きならいいけど、人になるとちょっと照れちゃうヘニョリン好きな、好きとかなら全然言えるんですけど、言う人が人になるとちょっと変わってきちゃいますね。はい、画面めっちゃ暗くなっちゃった。私の画面ですか。いや、そんなことないな。食べ物だからそこは全然平気です。ファンのことをハンバーグだと思ってくれてもええんやで。食べ物認識されてるってことだよこんにちは。白い物体が多く映ると、あ、調節できなくなっちゃうの。本当だ遊び出す。本当だ、いいこと知れちゃった。10時25分になりました。で、別にあんたのことなんか嫌だね。嫌だよ遊ばないででは読んでいきますか。読んでいきましょう。では行きたいと思います。13位がジーマニさん、ありがとうございます。待って、リップ塗りたいマイペース、なんか変な音出てた。違うからね、グロス塗ってるだけだから。
無印のやつ。はい、行きます。もう一回言いますね。13位がジーマニさん、ありがとうございます。12位が八苗さん、ありがとうございます。11位が中地さん、ありがとうございます。10位が和也さん、ありがとうございます。9位が筋肉マン太郎さん、ありがとうございます。毎回名前変わってません？気のせい？8位がババちゃんさん、ありがとう。ありがとうございます。7位がクジラさん、クジラ好きなのかな、ありがとうございます。扇風機のせいでめっちゃ触覚髪入ってくる。6位がルパンさん、ありがとうございます。5位がシーユンさん、ありがとうございます。4位がマシンガンさん、ありがとうございます。なんでもないです。なんでもないです。何も見てないよね、みんな。今3位がすなさん、ありがとうございます。2位がカーク大佐さん、ありがとうございます。1位がレグさん、ありがとうございます。さあ今何分だ。よし、まだ話せる。何も見てません。そう、何も見てないよね。何も見てない。別にあくびなんかしてないし。何も見てないもんね、みんな。42読んで。わかった。読むよ。42はどこ？待って、名前変えた？変えてない？デキさん、大好きさん、ありがとうございます。ちょっと。のんちゃん大好きだよ、ありがとう。ね、これだけの名前ために名前変えたとかじゃないよね。面白い。あ、待って、あと一人で3000なんだけど。待って、もう、え、待って、あと一人、あと一人、あと一人欲しい、あと一人欲しい。いや、でもあと1分ある、あと1分ある。お話し会よろしくね。ありがとう。お願いします。ハンバーグも好きですか？ハンバーグ大好き。待って、2999、キリ悪いからもう一人欲しい、もう一人欲しい。無理かな？のんちゃん2番目に好きだよ。1番は誰なんだい？2番でも好きならいいや。いいですよ。のんちゃんはツッコミいい感じだから、切れたセリフ欲しい。延長。延長したいけどいいのかな、わかんない。2009、あと一人欲しかった。今めっちゃブスだった。一人増えたよ、ほんと。2999のままなんだけどな。待って、31分まで、あ、3222いった。よし、やめよう。よし、ありがとうございました。お話し会は来てくださる方、よろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイ。ありがとう。